私の火を食らい尽くせ。かの者たちを癒したまえ。
大地の牙食らい尽くせ。かの者たちを癒したまえ。力がみ通してもらう。腕をによくもかの者の剣となれ。かの者に力を。さらに強く。かの者を守る盾となれ。ここは通してもらう。てやっ地獄へ落ちろ。助けてくれ。死ぬのは。愚かな。レディ様、敵の大軍がこちらへ近づいています。何？敵も必死だな。よし、急ぎ突入する。レディン、ここは私が抑える。誰かがここで、奴らを食い止めねばならないだろう。ランス、いくらあなたでも危険すぎるわ。大丈夫だ、ナーム。お願いよ。生きて帰ってきて。さあ、早く行け。いいか？ランスこそ死ぬなよ。さらばだ。この調子で頑張ります。敵に対抗するため支店の攻撃を敢行するランス。彼の命を無駄にしないためレディンは地下神殿へと突入した。しかしそこには闇の使者ニコリスが一行を包囲するように布陣し待ち構えていた。